サンフレッチェ広島の新サッカースタジアムエディオンピースウィング広島へのアクセス方法をご紹介します。羽田成田経由の飛行機、東京駅から新幹線でのアクセスについてまとめました。飛行機でのアクセスですが、羽田空港から ANA と JAL が合計16便運航しています。最終便が ANA の21時40分なので、17時開始の試合なら日帰り可能です。運賃は早期購入割引75日前で約8000円、所要時間は約1時間30分です。成田空港からは春秋航空が往復2便運航しています。14時開始のデーゲームなら日帰りが可能な時刻表となっています。運賃は約8000円、所要時間は約1時間45分です。広島空港からはリムジンバスが10分から20分間隔で運行中です。所要時間は約1時間で、運賃は1450円となっています。エディオンピースウィング広島から徒歩10分の広島バスセンター駅もありますが、14時20分発、21時40分発、22時20分発の3便しかないので、飛行機経由だとリムジンバスで広島駅まで行き、徒歩、路面電車、バス、タクシー、レンタルサイクルなどでアクセスすることになります。広島駅から最安のアクセス方法は徒歩となります。 JR 広島駅から徒歩30分です。電車、バスなど10分待つくらいなら確実にこちらの方が早いです。次はレンタルサイクルでのアクセスです。広島駅から乗って広島城のポートで返却すると、徒歩より早くアクセスすることができます。おすすめは ALLA 館ポートで借りて広島城ポートで返却するルートです。費用は60分間のレンタルで165円と安く、晴れの日や荷物が少ない過去にはおすすめです。次は路面電車でのアクセスです。広島駅から原爆ドーム前までの所要時間は約16分、運賃は220円です。原爆ドーム前電停から徒歩7分で着くことができます。路面電車は交通状況で遅延もあるのでご注意ください。個人的な感覚だと電車と徒歩で30分から40分くらいのイメージです。広島駅再開発に伴って2025年には広島駅に直結する形で JR と路面電車が接続され、乗り換えもスムーズになります。路線も短縮されますのでアクセスが改善される予定です。次は広島駅からバスでのアクセスになります。広島市内の観光名所を周遊するメープループです。広島駅新幹線口が起終点で、運賃は均一料金の220円、イコカなど10種類の交通系 IC カードで支払いができます。オレンジルートは始発10時から1時間間隔17時まで、レモンルートは始発9時から15分から30分間隔で11時20分まで。広島城、広島美術館前、神谷町、原爆ドーム前の各バス停で降りて徒歩でスタジアムまでアクセスできます。次はタクシーでのアクセスです。広島駅から約 2.1km なので、所要時間10分で約1000円でアクセスできます。次は東京駅から新幹線でのアクセスになります。東京から広島まで所要時間3時間50分、運賃は往復3万円かかります。広島から東京の最終便が20時1分発なので、ナイター以外は日帰りが可能です。宿泊される場合は日本旅行の新幹線宿泊セットプランがお得です。最安3万3000円と新幹線代にプラス3000円で宿泊がついてきます。広島駅からスタジアムまでのアクセスは徒歩、路面電車、バス、タクシー、レンタルサイクルなどになります。スタジアム周辺のアクセスルートになります。県外里や笹子が飛行機と新幹線を使ってエディオンピースウィング広島にアクセスする方法についてご紹介してきました。また原爆ドーム、平和記念公園、広島城と観光名所も近くにあります。また流川、本通り、広島ゲートパークと繁華街が近くにあり、試合後にそのまま飲み会や二次会を行うことができます。試合の日はぜひこれらの情報を参考にしてみてください。応援に行く皆さんにとって素晴らしい試合観戦になりますように。